人も幸せに、医療と福祉のサービス施設。老健船橋紅葉チャンネルです。今回は地域貢献活動の動画です。ご家庭で口腔体操を行いましょうというテーマでお送りします。まずは基礎講座です。口腔体操の効能は、食べる前に嚥下体操を行うことで食べることに関わる筋肉の動きが良くなります。また飲み込みに関係する気管の能力の維持を図れます。その結果として誤嚥による肺炎の予防につながるのです。飲み込みに関わる筋肉の能力を維持するための運動としましては、深呼吸、首の運動、肩の運動、上体の運動、口の運動、舌の運動、頬の運動、強く息を吐くような運動、発声、これらが有効とされています。今回の口腔体操では、深呼吸、口の運動、舌の運動、頬の運動、発声の項目を取り入れたいと思っています。よくデイサービス等でパタカラ体操を行っていますが、皆様はこのパタカラ体操の意味はご存知でしょうか。なんだかよくわからないけど、とにかくパタカラパタカラと怒鳴るように言われたんだけど、という方が多いのではないでしょうか。それではまずパタカラ体操の意味を確認していきます。パというのは両唇、すなわち唇を動かす運動です。タというのは舌尖、ベロの先を動かす運動です。カというのは奥舌、ベロの奥の方を動かす運動になります。ラというのはベロの先を丸める運動になります。このように動かしたい場所、運動する目的が異なっているのです。舌、すなわちベロを鍛える理由です。舌は嚥下、特に口腔内の処理に非常に重要な役割を担っています。また滑舌など語音を作る上で特に重要な役割も担っております。舌は筋肉だけでできています。会話が少なくなると舌の運動する機会が少なくなり、筋力の低下を引き起こしやすい器官といえます。口腔体操の中では特にしっかり行いたいところです。イー、ウーなどと唇を動かすことの意味です。顔面神経は口唇、頬の筋、表情筋などを動かしております。ちなみにパタカラのパの音も唇の運動なので顔面神経が働いております。会話や表情が少なくなると顔面を運動する機会が少なくなるので、口腔体操の中ではしっかり行いたいところです。実演編です。口腔体操をやってみましょう。口腔体操は食前に行うのが効果的です。まずは姿勢です。椅子や車椅子に深く腰をかけましょう。なるべく背筋をまっすぐ伸ばしましょう。そして足は床につくようにしてください。まずは深呼吸です。呼吸筋をほぐしたいので呼吸に合わせてゆっくり動かしましょう。最初にやるのが良いと思われます。このような感じで5回から10回行ってください。口唇の運動です。ゆっくりなリズムで大きく表情豊かに行うと良いでしょう。このような感じで10セット行ってください。イーウーイーウーイーウー。頬の運動です。口を閉じるだけではなく、しっかり膨らませすぼめを行いましょう。このような感じで各10回行ってください。舌の運動です。
まず前後は大きく動かしましょう。このような感じで10回行ってください。舌の運動の左右には口角で一旦止めることがポイントとなります。このような感じで10往復行ってください。続きましてはパの反復運動です。4回1セットで指折りで数え5回実施しましょう。両方の唇をつけた状態から離しましょう。パッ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 。続きは他の反復運動です。こちらも4回1セットで指折りで数え5回実施しましょう。前舌を歯茎につけた状態から力強く離してください。タッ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 。続きましてはカの音の反復運動です。こちらも4回1セットで指折りで数え5回実施しましょう。奥舌を口蓋につけた状態から大きく離します。カッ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 。続きましてはラの音の反復運動です。こちらも4回1セットで指折りで数えましょう。5回実施してください。前舌を巻いて歯茎につけてから大きく離しましょう。ララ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 ラ。続きましてはパタカラの反復運動です。パタカラを1セットで指折りで数え5回実施してください。メリハリよく一定のリズムで行うのがポイントとなります。パタカラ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 。次に飽きてきてしまう方へ曲に合わせて行ってみましょう。曲は何でも良いのですが、あまり速くない4拍子の曲がおすすめです。今回は夕焼け小焼けのリズムでやってみましょう。その1、夕焼け小焼けのリズムで口腔体操。最初はイーウーの繰り返しを4セット行います。イーウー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 。続きましてはベロの出し入れ運動を8回お願いします。続きましてはベロの左右運動を4往復行います。頬の膨らませすぼめ運動を4往復行います。夕焼け小焼けで口腔体操、それでは一緒にやってみましょう。それでは最初は唇の運動から。横に広げて、ベロを前に、前、また横、横、横、横。
膨らますすぼめる。お疲れ様でした。バージョン2ではパタカラ体操を曲に乗せてやってみましょう。同じく夕焼け小焼けの歌を最初のフレーズをパの音で歌ってみましょう。パパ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 パ。続きのフレーズをタの音で歌ってみましょう。タタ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 。続きましてはカの音で歌ってみましょう。カカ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 カ。最後のフレーズはラの音で歌ってみましょう。ララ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 。パタカラで夕焼け小焼け。それでは皆さん一緒にやってみましょう。パパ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 パ。タタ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 。カカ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 。ララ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 ラ。はい、いかがでしたでしょうか。食前にぜひ口腔体操をやってみませんか。ご視聴ありがとうございました。ローケン船橋公用チャンネル、チャンネル登録よろしくお願いします。